行きましょう。騒がしい、逆に騒がしい。いやでも横浜、一回目横浜挑戦して、まあ、ちょっと非常にね悔しい思いをしたんで、でも今日にかけるということで調整に調整を重ねてきたんで、いや本当に結果につながってよかったと思います。ただ僕らやっぱり目標はもう横浜で結果を残すことなので、今度こそあのパシフィコの場で絶対に結果を残したいと思います。応援してください。ありがとうございました。ありがとうございました。